明日、あれだな、友達呼ぶか。エミリア呼ぼっかな。あいつすぐ帰りやがるからな。あれ、なんかいつの間にか秋になってない？あれ、なんでいつの間にか秋になってるけど。気づかなかったな。涼しい。いいですね。よし、じゃあ魔法の練習ね。ちょっと眠くなるまでそれやってて。魔法を見つけました。悲しくなる。どんな効果？ちょっと待って。魔導書を開くのは、ここ。これ。いたずら魔法ね。シムの心を張り裂けんばかりの悲しみで満たす。あんまり使い道なさそうだな。まあ、もうちょいやって。ラシオ・ボゼ・ナルビシ。あ、終わっちゃった。あ、じゃあ寝るか。とりあえず、ちょうど霧もいいし。ね。あんまり夜更かししてもしょうがない。てかもう午前3時やんけ。寝て寝て。よし。おやすみ。ちょ、今秋になったの？じゃあさっき秋って表示されてたの何？雑やな。まあいいや。何？ヘッキングブラントと仲良くなったんだって？いい人だよね。ああ、さっきのトレーナーか。そうだね。OK。OK ってなん？さて、もう体力も回復するし、そろそろ起きるんじゃないかな。待ってると長えな、これ。状態はいいから、もう寝起きから魔法の練習しようかな。長えな。 あ、ちちち、え、どうしたん？どうしたん？筋肉痛、トレーニングにより、運動したことで筋肉が炎症を起こしています。休ませた方がいいでしょう。ああ、そっかそっか。さっきのは別に筋肉痛ではなかったんだね。よし、わかった。じゃあ魔法の練習しようか。あ、ちょっと、え、何？片付けに行ったの？あ、まあ、それでもいいや。まず片付けて。それからね、魔法の練習しよう。じゃあね。はい。魔法。お前パソコンやろうとしてんだろ。ダメだぞ。魔法を習得しなさい。どうした？どうした？魔法練習して。バッター4番。まあ、それ最初から思ってたけど、このどうしてもそのガニ股で構えなきゃダメ？その手ひらひらさせる必要ある？普通に直立立ちで練習できないの？これ、あれだな。右手に杖持たせたら、FF14 の黒魔法、黒魔導士と同じ構えだ。確かこんな構えだった気がする。どう？これ、少しゲージ上がってんの？あ、これじゃねえや。こっちか。ああ、結構上がってきてるね。次のランクに上がる。あと呪文を1個覚えなきゃいけないね。欲求じゃねえや。 なんだっけこれ。願望を満たすためにはね。魔法。ん？またババアがゴミを押し込んでんな。頑張れ。頑張れ頑張れ。
覚えらんなかったね。あ、ババアゴミを押し込めたじゃん。頑張ったね。さて、どうしようかな。欲求は、まあ別にそんなに下がってないか。トイレ行っとく、一応。何あるかわかんないからね。トイレ行って、まあ、車高が下がってんだよな。ああ、そういえばトイレで思う、トイレと車高で思い出したけど、喋るトイレみたいのがあって、で、そう、車高回復できるんですよね、自分家で。家族がいなくてもね。あとは、ペットを飼うとかも、まあ、ありですよね。ペットね、そのうち飼いたいけど、結構ほったらかしにしちゃうからね、自分のことばっかやってると。忙しいからさ、たまにフリーズするし、こいつら。なぜかね。で、ご飯食べたら、また魔法の練習しようかな、今日は。今日は魔法の練習しまくろう。どう？体型戻った？戻ったよな。そうだね。まあ、そんなに、こんな最初からあったっけな。あんま覚えてねえな。ちょっとあれだな。ご飯食い終わったら、ちょっとシャワー浴びよう。筋肉痛少し弱められるからね。バスタブ欲しいな。バスタブ買うか。でも、別に筋肉痛、そんなにしょっちゅう筋肉痛になるわけでもないし、いらねえか、今のところは。ね、トレーニングマシン何かしら買った時に、ついでにバスタブも買うようにすればいいよね。早く飯食って、投げよ。ちょっと待って、もうなんか筋肉痛治りそうだな。いいわ、シャワー。じゃあ、そんなに汚れてないし。したら、いやだから皿勝たせよ、自動的に。勝たして。勝たして。勝たしたら、魔法の練習しよう。もう一回ね。よし、じゃあ魔法の練習しようか。そんなドア、家のドアの前でやる？人入ってきたらびっくりだよ。何こいつ、変なことしてるってなっちゃうよ。お、ちょっと待って。え？なんか覚えたな。ちょっとなんか俺が何も起こらないと思ってずっといじってたらなんか覚えたぞ。妄想。妄想。シムの頭に作用して考えを混乱させる。役立つかなあ。でもこれさ、あ、順番ってわけではないのか。修理覚えてないもんね。どうしようかな。まあ、もうちょっと続けといて。ちょっとね、やることあるんでね。はい。あ、終わっちゃったのか。ちょっと待って。あ、悲しいから。あ、いや、それやってて。ちょっとしばらく自由にしてていいよ。あ、ちょっと待って。車高下がってんな。どうしようかな。これ自分と話す、自分に話しかけるで少し回復できるかな。ああ、ゾノロイ。ウェニフェスヤロカ。クラッシャー。チャンパポンフェス、ミワ。おお、ちょびっと回復すんな。ちょびっとだな、でも。ちょびっとだな。どうしようか。
少し外に遊び行くか。ちょっと聞いてほしいんですけど、ね、友達ね、呼んだんすよ、何人かね。うん。カレブさんもいるよね。で、パソコンが壊れ、修理サービスを呼んだんすよね。なんで、その過程がないのかというと、録画し忘れてたからです。はい。やめろお前、何今賢者侮辱しようとしないで、仲直りして、ちちちすげえ険悪になってんじゃん、ちちち仲直りして、な、謝って賢者に、賢者に謝って仲直りして、マジで、はい、早く謝って、ケイコ。ケイコ、賢者はダメよ、賢者と喧嘩しちゃ。謝って、早く謝って。あ、いいよ、おしゃべりして。仲良くしといて。うん、社交は回復してきたね。うん。ムチピチ、ゴアンジ。そんな恋愛番組とか見なくていいからさ。あ、みんな帰っちゃうじゃん、ほら。エミリアと会話したほら、みんな帰っちゃったじゃん。あれ、なんか処理落ちしたな。あ、賢者も帰っちゃうじゃん、ほら。お前はどこ行くの？お前どこ行くの？お前は帰るな。え？ちょっと、え、どこ歩いてんの君？てか何をしようとしているの？デュアンって誰だよ？いなかったろ、そんなやつ。ちょっと家帰って。稽古、家帰って。え、これどこなの、これ。今どこにいる状態になってんの、これ。たまにこのマンションバグるな。あんまり今までなったことない現象だね。で、お前何やろうとしてんの？トレーニングのコツ。あ、いいんじゃない？よしよし。じゃあちょっと風呂行って、トイレ行って、で、ご飯食べて、で、ちょっと魔法の練習しよう。ね。はい、じゃあご飯食べて、で、魔法の練習しようね。もういちいち突っ込まねえぞ。もう見慣れたいつもの風景だよ。バーバー、よし、でババアにクレーム入れんぞ。飯食ってまず。一つやりたいことがあるんだよね。早く食って。ちょっと。うん、そうそう、形でね、ちゃんと。よし、グッドだよ。じゃあ、よし、じゃあ、ババアにクレーム入れに行くぞ。おい、ババア、うるせえぞ。出てこい。おめえかよ。よし、苦情入れろ。うん、反省してんのか。でもね、お前ね、それで済むと思うなよ。ちょっと痛い目に遭わせてあげましょう。また止まんねえよ、これ。はい。妄想。
食らえ。お、あれお前どこ行った？あれラスがどこ行っちゃったの？外行ったのかな？まあいいや、なんかパニックになっちゃったんだろうね。あ、で、いやいや、ちょっと待って、お前、整ったから、魔法の練習をする。いたずら魔法をね、練習して。バッター、ヨーボン。エンバーツー、ヨーボン。か。うん、いいよ。でね、魔法の、ね、今、練習してるところでヴァンパイアの話するのもなんなんだけど、ヴァンパイア、さっきの魔法ね、あの妄想の効果がちょっと分かりづらいんだけど、ヴァンパイアの方はまあ吸血でね、あの気絶させたりもできるし、なんか能力でね眠らせたりとか、そう体力とかね、あのなんだっけ、欲求ゲージを最低まで下げる力みたいなのを持ってるんですよね。うん、だから嫌がらせするには持ってこいなんですけど、まあ、いかんせんね、もう寿命がね尽きないんで終わんないんですよね、ゲームが。だから吸血鬼はちょっとあんまり取り入れないつもりではいるんですけど、まあいずれどっかでね、あのなんか死ぬまでみたいなのはじゃなくて、別の目的をね持ってゲームやるなら、まあ一回ぐらいは実況してみてもいいなとは思ってるんだけど、うん、まあ吸血鬼好きだからね、うん、あのね鳥沢吸血鬼なんでね、うん、いやまあそれはどうでもいいんだけど。体力尽きてきたな。ちょっとさ、まだ魔法覚えらんない？どうだろうね。でももうちょっと、まあちょっと上がんねえかな、まだ。であとなんだ、あ、そうか、ランクが上がんないとダメだから、やっぱもうちょっとねランク上げないと、あ、もうちょっと魔法練習しないとさ。いやーどうしようね、このパート特に何もないまま終わりそうだな。例えば日課って達成したの？やべ、日課達成して、あ、でもまあ上がるかこれで。まあいいか。で、ちょっと体力も下がってきたし、うん、ちょっと時間的にもね、あの明日の仕事に差し障りがあると思うんで、寝ましょう、もう今日はね、寝て、おやすみ。いやー、なんか特に消化不良気味の一日だったね。